今回はダンジョン飯子の作品の作者クイ先生がすごすぎるに対するネットの反応を紹介します。ではご覧ください。ダンジョン飯は画力、ストーリー、キャラクター性、世界観、どれをとっても高水準でベタ褒めしたいけど、わざとらしく持ち上げてるように見えちゃうから難しい。関数もちょうどいいのがありがたい。作者すげーって言いたいんだよ、素直に。普通にあまり合わなかった部分も言えばいいし、ないなら素直に褒めればいい。自分の言葉遣い次第じゃない。短編集の話でもしてろ。五感だけちょっと異質だけど、序破級の派なのかな。でも当時はダンジョン飯五感以降はいいかなって五感読んだ時思った記憶はある。四感の初期目標であるファリン救出やったーから不穏な引きでの五感なんだから、そこは明らかじゃないか。飯食って先へ進もうで前向きな冒険だったのが、状況が逼迫して半ば逃避行になっちゃう感だからな。心底嫌な奴があまりいないのがいいと思う。オチも好きだなぁ、本当に王になるなんて。関数がまあ満腹感ある程度でまとまってるのが本当に良い。アニメ関連で大忙しだろうけど、クイ先生の次回作が待ち遠しい。ダンジョン飯の世界観でダンジョン抜きで他にも描けるよなってのは思う。続きが出ないのがダメ。あと14冊くらい欲しい。いや、このぐらいでいい。個人的には長くても10から20巻前後で終わらせてほしい。なんというかバランス感覚がすげえんだよな、この漫画。言葉が増えてうさんくさくなるというなら一言で済ませるぜ。好き。連載時はライオスパーティ以外あまり興味なかったけど、ガイドブック読んだらみんな好きになってしまった。語られてない世界がちゃんと練り込まれてるんだなって信頼できる。最終的に世界を救うとは正直思っていなかった。ファリン助かって、鉛シュロを返して、パーキ先生して、日常ダンジョンみたいなストーリーで見たかったよね。終盤食事シーンが少なくなったのはしょうがないけど若干寂しかった。でも最後の最後で食に帰結するのが美しい構成だと思う。ダンジョン飯全然面白くねえって初期に言ってた友人になんでって聞いたら、俺ゲームとか全くやらんからワクワクしないと言われて、なるほどと納得した。続きをスピンオフでいいから。母親に勧めたら料理には食いついたけど、多分定番のファンタジーモンスターにピンときてなかったっぽいから、そこそこ前提知識はいるなって思った。連載前の予告漫画から絶対面白いやつじゃんって期待してたけど、こんな長いこと楽しめるようになるとまでは思わなかった。ワールドガイド完全版にも落書き集にも収録されなかったな。あれ、ドラゴンまで来たけど猫忍者いつ出るんだよって最初思った。そこからまだ続くとは。画集とかのラフ見るとマジ絵がうめえってため息が出る。新しく出すなら短編集出してほしい。読み直すとレッドドラゴン戦がだいぶ早い。アニメでもあとちょっとぐらいでドラゴン戦入るね。絵柄もストーリーもガラッと変えて、いろいろ描けるのすげえって思うから、短編集はまた読みたいな。設定だろうけどエルフの名前が似すぎてかなり値いから名前が覚えられない。初期のライオスなんか薄い顔してるよね。マルドン先生がいろんな読み切りの短編集でもうかなり評価されてたタイミングで初の本格連載だったから、最初から注目度は高かったよね。これでジャンプで連載してくれてれば最高だったのに。アニメはマルシルが精神年齢がローティーンくらいなのを感じやすくなる。ただ一言、センスの塊でいいじゃねえか。序盤はそこまでがよくって感じでもないし、ウィザードリーのアンソロとして見てる。アニメは鉛の声が想像通りですげえありがたい。アニメは今んところ全員声が俺の想像通りなのですごい。そういや、明確な魔法名ってぼかされたままだったな。アニメでなんか映像してるけど、アニメ見てて思ったのはバジリスクの下りとか、初期の戦士はかなり自分勝手なやつに感じるってことだな。魔物食素人のライオス一行に自主的についてきてお世話してくれるだけでめっちゃ良い人なんだけど、ケルピー石鹸までは人間味の薄い料理強キャラだったよね。やっぱりケルピー界はかなり大きな心境の変化を感じる。
調理の工程説明したり寡黙なようで戦士のセリフ多くて大変そうってアニメで思った。というより初期はパーティーメンバー全員が何らかの思い込みや、偏見をそれぞれや種族に対して持ってるのが冒険を経て解きほぐされてるよね。それぞれの種族からの偏見とか偏った知識とかそういうのも面白い要素だよね。今初期見ると背景白い。だいぶ雰囲気変わったよね。キャラのデフォルメが4コマ漫画とかのノリだよね。あの頃から画力はかなり書き込めるはずだけど連載に際して省エネ作画にしてたのが感じられて面白い。短編集でやってた画風をガラッと変えるテクニックをこの作品でも使ってたよね。狼男病のパンフレット漫画とか別の作家さんが書いてるのかと思ったよ。種族間ヘイト問題を割と率直にやっていて、アニメで海外勢がほうと感心してるのはそのあたりの軽妙さにある気もする。歴史の勉強をしようか。で、双方種族の主張をボクシングするのいいよね。インターバル時になぜかチルチャック、サンが怒られる。山の民は殺すしかないとかもぶっこんでくるからびっくりする。短編集読んでると割とブラックなところもある作風だなって知ってるけどびっくりする。あと小回りが細かいっていうかちょっと昔の漫画のスタイルだよね。大コマで派手な演出の漫画が好きってタイプには合わないかもしれない。だから見開きで悪魔食い決めライオスのシーンが迫力あって美しすぎる。差別偏見いじめ迫害嫉妬人類滅亡と負の要素が練り練りに練り込まれてるのに全然胃もたれしないでコミカル感をキープしている謎の作品。一巻と最終巻で結構絵が違うな。こんなにあっさりしてたんだ。本編は浮き沈みあるとはいえ基本的には作風は明るめで一貫してるから楽しく読めるのがいい。時間無制限ならセリフも削らないだろうけど、絶対に23分に収めなきゃいけないとなるとどうやっても取捨選択は必要になるのだ。アニメから入った人は原作のよもやま話も楽しめて二度おいしい。アクション盛る分原作の細かい部分はカットしてくって方針なんだろう。初期は淡白な絵柄にじっとりとした内容というのが丸ドン先生の短編集からのスタイルだったけど、ダンジョン飯は途中からかなり生き生きした表情が増えていったな。初期はほんとみんな汎用ユニット感ある。ゴールデンカムイやメイドインアビスと並ぶ漫画なのは間違いない。森かおる先生と同じで書き込むの楽しい派の作家だよね。漫画モンスターだ。でも森先生と比べると結構自分の中に線引きがあってなるべく話に必要ない書き込みとか減らしてる気がする。どっちがいいとかじゃなくて、ゴールデンアビス飯の時代が来たな。デフォルメが多彩すぎる。アニメは動かんけど全て整理されててわかりやすいな。よく映像化できとる。原作好きすぎおじさんになってしまいアニメ怖くて見れてない。マルドン先生連載する前はそこまでゲームやってなかったっていうのが驚きだった。アニメはアニメの味付けはやはりされるよ。器が違えば盛り付け方も違うものだ。今回はダンジョン飯この作品の作者クイ先生がすごすぎるに対するネットの反応を紹介しました。この動画が良いと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。